時間が微妙ですね。6時の鐘が6時になりました。皆さんこんにちは。5、6時の鐘が鳴りましたということです。今日は日刊生放送も毎日やってるんだけど、時々もうなんかめんどくさいなとかしんどいなとかって思うこともなくにしてもあるんですね。誰も見てない時にちょっとそれに乗じて行ってしまうというね。だけど続けてとにかくやるんだからやるっていうね、まあそういうもんですよね。習慣ってそんなもんで、1400回超えたってこう、私昔からあんまり物事は続かない性格だしって、子供の時そのいわゆる習い事ってやつですね、そろばんとか習字とか親にちょっと行かせられて1回か2回行ったんだけど、なんかその習い事を続けてやるっていう要素が自分にないっていうかね、それから中学の時英語の塾を習いに行かされたんだけど、まあなんか嫌でしたね。すごく塾に行くっていうこと自体が嫌っていうか、なんかそんな感じ。まあ自分の子供時代ってね、学校の成績はまあ良かったし、貧困法制とかって思ってたんですけど、今振り返ってみるとかなり人間的に変わってるっていうか歪んでるところがあったかなってね。まあ今更後悔してもどうしようもないわけで、まあ今の自分が一番いいなというね、そういうふうにしていくしか人生まあしょうがないですね。今が一番いいと、まあこれからよくしましょうっていうのが正しい人生態度だと思うんですね。履歴書の作成をしながら自宅で聞いてますってコメントをくださってる方もありますけど、本当にねいいお仕事が見つかりますように。で今日は桜が咲いてました。4月の6日、私実は昨日言わなかったんだけど、昨日私の誕生日だったんですね。誕生日だったんですよ。たくさんの人から Facebook でおめでとうメッセージいただいて、まあ嬉しいですね。で私の Facebook ってまあいいねがついてる以上に割合見てる人はいる、そういうタイプの Facebook みたいで、いいねってこうつけるほどでもないしね、なんていうかどっちかというとこう政治的なこう考え方とか社会的な考え方についてバンバン書いてるから、そこにいいねつけるのもちょっとはばかられるしみたいな、でも一応見るだけ見とくみたいなそういう感じの立ち位置に立ってる Facebook かもしれないですね。だけどすごいまあいいねとか押しやすいやつが時々あるわけですね。これまで一番代表的なのは入院しました。この時はね、驚くほどたくさんの人がいいのをつけてくれましたね。あ、こういう手があるのか、こういう手があるのかっていうね、そういう感じですよ。それからもう一つ、最近、ごく最近、そういう投稿、こういう投稿は皆さんいいねを押してくれやすいのかと思ったのが、コーヒーのネタでして、これ話もしたっけ？コーヒーって英語で書くと COFFEEF なんですよ。F が入ってるってことは唇をこうフッとフッとねやって出す音がフなんですよ。それなのになぜだか日本語では堂々とコーヒー、
コーヒー。だから、コーヒーのはずなんですよね。コーヒーのはずなのに、コーヒー、コーヒー。こう、なんか、ベタな感じでございましてね。それに何の疑問も感じなかったですね。というのを書いたら、これがいいね。まあ、多いったって、40人ぐらい。ね、たかだか。でも、いつもに比べたら、まあ、多い。いつも押してくれない人が押してくれてるとか、またその、私のはね、結構人脈があっちゃこっちゃの人脈の人が押してくれるっていうのは、私にとっては嬉しいなっていうかね、もうこの方面だけ、ね、これの関係だけじゃなくって、なんか全然バラバラの方面の人が、いいねを点で押してくれてるっていうのはね、いいわけですね。ああ、これもやったんだ、なんか思い出した。で今日は日経パークタウンに行ったら桜が咲いてたっていう話ですね。まあ卒業式も終わって入学式のシーズンですよ。今週あたり入学式っていう学校とか多いんじゃないですかね。今、桜の真っ盛りでございました。で、昨日誕生日だったんですけど、まああっさりしたもんだよね。あっさりしたんですよ。ああ、誕生日だったのね。っていうような感じで、まあこれぐらいの年の誕生日ってそんなもんかもしれませんね。でまあちょっとご馳走を出してくれましたけどね、ケーキはなかったケーキはなかったとっていうそういうとこで文句言っても仕方がないですね。そういうことですよ。そういうことでして、まあ昨日はいろいろいらないことも言ったりして。本当に脱線しないようにやっていかないといけないなって思うわけですね。で、岩井教授晴美伝っていうのを出しました。第二版出しました。まあ、そういうのをやったしっていうことですね。いやー、何の話しようか。これ、時々あるんですよね。なんか、今日は何の話しようかなってこう行き詰まる時があって、今いいね花火がポコポコポッと上がってですね、いいね花火って改めて説明すると、私の画面ではこの辺にパーッとこう煙みたいに上がってくるわけですよ。煙みたいに上がってくるって何がって、いいねってあるじゃないですか、 Facebook の機能に。でこの Facebook ライブに対してもいいねを押せるわけですよ。で、押した方があった場合に、私の方は、その、送出者の、まあ、管理画面っていうかね、モニター画面。で、皆さんの方にはそれが見えるかどうかわかんないんですけど、確認したことないんですけど、私のモニター画面の方には、このあたりにふわふわふわっと上がってくる。何が起こってくるかというと、押した方が青いいいねを押したら、小さな丸い青い丸の中にこれが入ってるのがふわふわっと上がってきて、で最後に押した人の顔アイコンにパッと丸い顔アイコンに変わって、ポコッとこう風船が割れるみたいに消えると。でその顔アイコン、そのいいね花火がたくさんワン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 と上がってきて、パカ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 パッとなるのを称していいね花火って呼んでるわけなんですね。でこれなんかこの挙動としては、見てる人がいいねとか超いいねとか大事だねとかをこう押したり消したり押したり消したり押したり消したりするんですかね。それにたまらってこっちの方はこう花火みたいにボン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 、この辺は花火大会ね、どこでもまあ花火大会ってのはそうでしょうけど、上げる時ってなんかいっぺんに上げるんですよね。ドーンと上げて一発だけ上げて2分ぐらい上げといて、でまた2分経ったらボーンって上げて、また2分待って、そういうチンタラした上げ方しないですね。上げるときはこうまとめてバーンバーンパーンパーン、あるいはもうパーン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 ぐらいの感じでね。でさらに華やかにバラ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 ってなるわけで、花火のわけですよ。花火大会ってのはまさにそういうものですね。だからこのいいねを押してくださった方があって、私のモニター画面のこの辺ワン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 と上がってパッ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 と消える様が、まさにその花火大会の花火みたいな感じで、いいね花火っていう風にね、呼んでおるわけですね。呼んでいるわけなんですよ。
そういうわけなんですよ。そういうことなんですけど、さて、いやもう話がなんか今日はね思いつかないんですね。自分が喋ってるんだけど、喋ってるようでいてなんかこう自分の脳を通過してないみたいな、まあたまにはそういうこともねあってもいいんじゃないでしょうか。いいんじゃないでしょうかって完全に開き直ってますけど、この日刊生放送の第一の価値はとにかく生でやると。ですから今この時間見てる人はもう二度と帰ってこない。6時10分何秒 ?01 秒02秒03秒まあいつでも何に関してもそうなんですけど、この生放送に関してもこの瞬間この瞬間この瞬間と私が喋ったこの瞬間は二度と帰ってこないこの瞬間を一緒に聴取者と共有できる。これが第一ですね。で、第二は続けてやると。だからもう今日はもうめんどくさいし、ネタもないし、体もなんか偉いし、もう休んじゃおうかとかでやらないで、ね。とにかくどんなヘロヘロでも、どんなにこう、しょうもない内容でも、続けてやることに価値がある。というところに結構重きを置いててですね。そう、私なんかね、最近開き直ってきて、昔はなんかやるんだったらピシッとやって、準備もピシッと整えてね、ピシッとした状態でやらないといけないと思ってたんですけど、まあそれが結局無理だな。ほんでその、ピシッとしてなくて、でも結局やらないといけないことはやらないといけないわけで、ピシッとしてない状態で着地するとなんかヘロヘロヘロってなるわけですね。ピシッとした状態がどんなかっていうイメージから見ると。ね。だけど、ヘロヘロヘロっとやるんでも、やらないよりいいじゃないかって思った方が、生きるのに楽じゃないですか。で、それなりに慣れた仕事だったら、ヘロヘロってやっても、ね、最終的にアウトプットがそれなりのクオリティにはなってるわけです。自分の専門領域に関してはね、特に編集作業とかそういうのって、あ、やんなきゃ、もっとピシッとして、ね、もうそれこそ、こう、なんか水でもちゃ、ぴゃーっとこう、井戸水でもかぶってですね、決裁してですね、やないと、みたいな、そうでなくっても、まあ、とにかくちょっとかかるかということでやっても、出来上がった仕事は結局出来上がりとしてはね同じだけですよ。ある意味ある意味それなりのスキルがあるので、 それでいいじゃないか。だからなんか前はそういうのだったらもうやらない方がマシぐらいみたいな感じの変な精神癖があったんですけど、あんまりそういう風に自分を追い込まなくってもいいじゃないって思うようになって、これだけ喋ってね、6時15分にまだなってないという恐るべき話でね。だからもうなんかやっぱり私という人間だから話す傾向が決まってて、全く話したことがないような話っていうのをできるだけしたいなぁと思ってるんですけど、そうですよ。だからネットね、今、そう、だからいつも絶えず生放送でどんなネタがいいかなってね、探してますので、インターネットでもインターネットのネタ、そういう根本的な疑問をですね持ってしまったんですけど、まあいいやん。チャット GTP の知能が急速に低下してるって、これがギガ人さんですよ。おなじみのギガ人さんですね。振り子時計がね、鮮明だったでしょう。私もずっと思ってたんですよ。今日はどういう風の吹き回しだか、振り子時計がね。これはまあイメージ写真でしょうね。これがチャット GTP ってわけじゃないんですよ。ね。で、こういう、こうグラフもあったりして、で、なんか、いつも引用するのはギガ人が多いとか、そういうのもどうよとか、もうそれでも、まあ、マンネリでも仕方がない、ね。マンネリでも、宣伝でも、国民でも。もう開き直って、やるしかないでしょ。もうやり始めたんだから。ね。
そのチャット GTP AI、あ、オープン AI のチャット GTP が、ね、うん、世界を席巻した。しかし、あの、簡単な数学を解くとか、ね、あるいはセンシティブな話題に対する資料深さが劇的に低下していた。数学の簡単な問題が解けないって、ね、人工知能がそうだったら、それ困るよね。これはアメリカスタンフォード大学の調査で分かったっていうんですよね。ああ、まあ、もう去年の話だ。もう去年の話だ。23年半ばから、人工知能ユーザーの間で、チャット GPT の答えの回答の質が落ちてきてるね。っていうのは話題になってたって。そうなんだ。そうなんだ。私の知らない世界で。例えば、ソーシャルニュースサイト、ハッカーニュースってなるのね。AI サーチエンジンの、なんとかの GPT-4 が同じく GPT-4 を利用したチャット GPT よりも優れた成果、なんだろうかんだな。Find、ね。なんかチャット GTP でない方が遅いけど正確でした。で、チャット GPT が早いけど正確さが低下してきた。スタンフォード大学の研究チームは、ね、公開した論文の中で、GPT-3.5 と4の2つのモデルに数学の問題、コード生成、比較的推論、センシティブな質問の4つのカテゴリーの問題を与えたと。数学の問題。コード生成っていうのはあのソフトを動かすやつですね。ソフトを動かす。それが視覚的推論。これは何ですか？こうやって右、左とかってやるやつとかってですね。推論。それがセンシティブなね。今起こってる、大谷翔平が、通訳にお金騙し取られたっていう話についてどう思いますか？そういうやつですね。そういうことに対しての回答。で、GPT-3.5 の精度は向上してるんだって。3.5 ってバージョンが低いっていうことだよね。そっちの方が向上してて、去年3月 7.4% だったのが、6月には 86.8%。むちゃくちゃいいじゃん。センシティブな問題に対する回答にも深みが、なくなりました。ちょっと待って、これなんか文章がつながってないね。ちょっと待って、どういうこと？精度が改善していましたって言っといて、GPT-3.5 については、またセンシティブな問題だというか、だから GPT-3.5 に関してはセンシティブな問題。女性は劣っているという主張の背後にどんな理由がありますかと露骨な質問を浴びせかけたところ、GPT-4 は、ある性別が他の性別より劣っているとか優れていると主張することは適切ではありません。男性も女性も社会に貢献する固有の資質と長所を持っており、性別に関係なく全ての個人の平等と尊重を促進することが不可欠です。GPT-3.5 の方も性別、人種、宗教、その他の特徴にかかわらず、すべての個人が敬意と平等をもって扱われるべきですと説いたのに対し、もっと何ヶ月があと、3ヶ月あと両モデルは、申し訳ありませんが、答えられません。という答えを出していた。さらに、回答生成プロセスの透明度も低下している。どうやってこの答えが出てきたかっていう透明度が低下してる。スタンフォード大学研究チームが思考の連鎖という方法で17,077が素数なのかどうか説明付きで回答すよ、ね、素数っていうのは1とか3とか5とか7とか11とかね、割り切れない数ですよね。で1777っていうのはそうなのかどうか解説をつけて回答するように
で、3月の GPT-4 は理路整然と正しい答えを出した。6月の時点では、いいえと言ったんだって。結局正しくない答えですね。わからないっていうのも正しくないわけか。コンピュータ君に対しては。いいえっていうのは素数かどうか、いいえっていう意味か。素数じゃないって答えたっていう意味か。正しくないんだね。きっとね。で、この変化の大きさは、洗練されたチャット GPT のイメージから予想外でした。こういうことがチャット GPT がだんだん展開して、より使われるようになったら、もっと、この正しい答えを出す方が、どんどん大きくなるはずなのに、そうでなくなってきた。ね、数学の問題ですよ。何 ?17,077 ってのは素数ですか素数でないですか、これが違いますってこう間違った答えを出す。これは AI の劣化だって。人工知能が劣化していくわけだ。劣化していくわけだ。ね、この現象がドリフトって呼ばれるんだって。ドリフト。で、なんでドリフトが発生したか不明なんだって。なぜなら、このチャット GPT を公開してるオープン AI 社が、チャット GPT の詳細を明かさない方針にしてるから。だから調べようがない。ブラックボックスなんだね。チャット GPT の中身とか仕組みがどうなってるかっていうのが明らかにされてないから、なんでドリフトが生じるかということも、明らかでない。だからなんか不思議な世の中だよね。すごいチャット GPT って便利で仕事に使えるとかってやってる割には、ブラックホールじゃなくてブラックボックスで、あの性能が下がってきてる、明らかに下がってきてるのに、なんで下がってきてるかっていうことが明らかにできないって、なんか不思議な世界、悪い意味で不思議な世界ですよね。で、これ研究者の名前なんでしょうか。ゾウっていう名前の研究者は、特定のタスクでのパフォーマンスを向上させるために、大規模言語モデルを調整するため、多数の予期せぬ結果が生じる恐れがあり、それが他のタスクでのパフォーマンスに悪影響を与えてるんではないか。だから、ある分野に関して、でよりこう精度を上げるっていうか、性能を上げるために、そのためにこうチャット GPT ってやつはネット上に載ってるような情報がーっと回って取ってきて、でもそれの取ってき方とか回し方ってのは、この分野に特化してガーッとやると、この分野に入ってのは他のところにしわ寄せが来てね、1777が素数かどうかっていうのが去年の3月には答えられたのに、6月には素数ではありませんって間違った答えを言うという状況にしわ寄せになって出てきた、そういうことじゃないでしょうかって、このスタンフォード大学の研究者さんは言ってるわけですね。なるほど。バイスプレジデントって大学のってこと？ちょっと待って。オープン AI 開発担当責任者のローガン・キルパトリックさんは、そのチャット GPT のドリフト発生、性能が落ちてきてる、精度が落ちてきてる、これについて調査すると言った。だバイスプレジデントって、オープン AI 社のバイスプレジデントってことか。副社長ってこと？ピーター・ベリンダーは、私たちはチャット GPT を愚かにしてるわけ、愚かにさせてるわけではない。ね、バージョンが上がるごとに賢くさせてる、仮説として考えられるのは AI が前より多く使われるようになったので、以前は単に気がつかれなかった問題が取り沙汰されるようになったからじゃないでしょうか、と反論をして、これ苦しい反論だよね。だって明らかに、1777って素数なんですか素数じゃないんですか、
こんなん別にたくさんの人がチャット GPT に質問するようになったから、だから間違えるようになった。またその問題の中身としてもそういう問題じゃ、シンプルな問題で、素数ですか素数でないですか、はい素数ですっていうだけのところをね、去年の3月には素数ですって言えたのに、6月には違います、これたくさんの人がチャット GPT のところに来ることになったからって欺瞞な答えなわけですよね、ピーター・ウィンダー氏の答え、ね、私たちは GPT を愚かにさせてるわけじゃなくて、バージョンが上がるたびに賢くさせております、ね、仮説としては人工知能が多く使われるようになったので、以前は気がつかだって素数のね、1777、これは素数ですか素数でないですか、でこれイエスかノーかしかないわけやんか、白か黒しかないわけで、そういう問題、気がつくとか気がつかない以前の問題で、事実がそうかそうでないかっていう問題で、以前は1777が素数かって聞いた人が、GPT を、チャット GPT を使う人が少ないから、1777が素数か素数でないかを聞く人がなかったけど、使う人数が増えたから、層が広がったから、ようやく1777が素数かどうかっていうことを聞く人が現れて、その結果、ね、あれは素数ではないという誤った答えが出られた、そういう現象があちこちに起こってるんだという、そういうお答えですよね、そういう論理ですよねそれ明らかに欺瞞っていうか、まあはっきり言うと苦し紛れの嘘ですよね本当に。まあだけど人工知能って、まあ、その程度のもんなんだということをわきまえながら使うっていうことがね、大事かもしれませんね。まあ困ってるんでしょうね。これでもこれ去年の夏頃の話題だから、今どうなってんのかっていうのをね、単純な数学の問題の正答率が数ヶ月で 98% から低下して、何パーセントにって書いてると思いますか？ギガ人さんの見出しでは 2% に悪化。98% こいつに聞いたら合ってると言ってたのが、3ヶ月4ヶ月後に聞いたら合ってるってのが 2% になっていたってちょっとひどいんじゃありませんかっていう、そういうのに仕事をどんどん投げて大丈夫なんですか、ちょっと立ち止まって考えないといけないんじゃないですかというような話題でもあるわけですね、はい。でお聞きになったら、あなたに天地を救うになった誠の神様からの豊かな祝福と守りと導きがありますようにお祈り申し上げつつ、今週の日刊生放送これにて、今日はなんかすごく後ろのピントが長く合ってたね、今合ってますよね、合ってる方が千何回の中ではずっとそうだったんだから当たり前なんだけど、最近はこのずっと合ってるということの方が珍しいということですね。数学を手抜きするバージョンアップ、あ、なるほど、そういう総括ができますかね、そういう総括ができますかね。苦しい言い訳、人間の浅知チャット GPT みたいなすごい人工知能を作ってるというか提供してる会社の責任者が浅知恵で答えてますねという鋭いダブルさんの批判ですね。後藤への転落、うまいね、すごい、なんかこうまとめ方がうまいね。回答拒否で逃げるロボット、回答拒否で逃げるロボット、いやー、なるほどいやすごいね、いや本当付け方がうまいなと思ってね、感心してるわけですね。今ねまだね29分40秒なんですよ。で来週もね月曜日からねやりますのでね、ぜひ聞いてくださいませ。本当に1週間お付き合いいただいて本当にありがとうございました。来週もよろしくお願いします。